めちゃくちゃ、なんかすげえしっくりくる。これには俺様も。 You ain't got no power over me, dude. 驚くのはまだ早いってばよ。 Come on. もっと攻めてくぜ。Boom! Big power to the face. いける。このチャクラがあれば、俺は。Told me he wasn't gonna beat me. There we go. Level up. Sweet.よし、ここまでだ。すごい、すごいじゃないか、これは。確かにかなりの脅威、その力まさに狂気。では、これからの修行は。基礎能力は十分だった。ある程度の相手なら十分に戦える。よし。とはいえまだまだコントロール不足、不測の事態に即敗北。え、まだダメなの？じゃあどうすればいいんだよ。それをこれから伝授すんぜ。修行の成就はもうすんぜん。おお、ついてこい。修行はこっちでやる。ってわざわざ滝の中でやるんですか？滝の中は外のチャクラを遮断、修行にして、そうだったんですね。というわけでレッツゴーゴーチェケラッチョ。うん、おっ。あれ、岩本隊長はついてこねえの？ああ、これからの修行は二人に任せるよ。僕の力はもう不要だろうしね。キュービチャクラを完璧にコントロールするのは大変だろうけど、頑張るんだよ。おう、あんがとな。チャクラが遮断された場所にいる限り、ナルトに戦争のことを察知されることはないだろう。悪いが、しばらくはそこに留まっていてくれよ、ナルト。サメのよこした情報によると、ここにナルト君がいるらしいが、さて。ん？やあ、目が覚めたかい？てめえは誰だ？僕は薬師カブト。わけあって君にはこっちに帰ってきてもらった。帰ってきた？ああ、そういうことか。へっ、ひょろひょろの割にやるじゃねえか。うん。理解が早くて助かるよ。まあ、助かったのはオイラも同じだ。なんせ、一度は終わった究極芸術の道をもう一度極め直すことができるんだからな。うん。で、それはそうと、ここにオイラを呼び出した理由は何だ？いや、実はこの島、ここに8尾と9尾がいてね、その2人を捕まえるのに協力してほしいんだよ。9尾ってことはナルトのやつか。ただまだ正確な居場所をつかめてない上に、
どうにも厄介な忍びが近くまで。デーダルに！ここまでタイミングがいいと狙ってるとしか思えないね。なるほどな。確かに厄介な顔だ。やっぱり本物のデーダル兄だ。てめえら二人がいるってことは。久しぶりじゃな、デイダラ。やっぱ嫌がるか。よく僕たちの行動を察知できましたね。貴様と言ったか。奴の侵入情報を耳にしてな。その時こそ殲滅はなったそうだが、どうにも嫌な胸騒ぎがしてならんかった。もし奴が情報を流すことに成功していたら、万が一の場合を考え、わしらは見張りに回ったんじゃ。なるほど、さすがは土影、素晴らしい感をお持ちだ。けっ、無駄に長生きしているせいで、そういうとこだけ妙に鋭いぜ。うん。っていうか、なんで派手に爆死したはずなのに、なんで生きてるの？本当は死んでなかった、ダニカ？はっ、これは江戸転生とかいう術で生き返ったように見えるだけじゃぜ。まったく、死んでまで迷惑かけおって。うるせえ。死のうが死ぬまいが、てめえはオイラの芸術をいつもバカにしやがった天敵だ。ここでようやく恨みを晴らせるってもんだ。うん。さて、さっきの話の続きですが、デイダラ、君は。言わなくても分かってんよ。奴らはオイラが相手してやる。寝起きにはちょうどいい体操だ。うん。ではその人たちはお願いします。僕は人中力の捜索に集中しますので。ああ、けどな、ナルトは取っとけよ。あいつはオイラが始末するからよ。わかりました。ってわけだ。あいつを追いかけるにゃ、オイラを倒すしかねえぜ。死んでなおわしの邪魔をするとは、お前のバカさ加減には呆れたぞ。あ？デイダラ、わしの恐ろしさを忘れたわけじゃねえだろう。けっ、てめえの方こそな。オイラをいつまでも昔のままだと思ってると痛い目見るぜ。黒土、赤土、あの青二歳を一気に潰す。わしに続け。All right, let's clobber him. Let me just restock up. Paper bomb. Okay, I don't have a good one. What can I? Can I rein? There we go, we're shorted. Use ninjutsu 4 times. 戦闘開始。年寄りのてめえじゃ、One. オイラの相手にならねえよ。そう吠えるな、デイダラ。まるで負け犬のようじゃぜ。さあ、どこだ。とどめじゃぜ。所詮、お前のやっていることは粘土のお遊びじゃぜ。お遊びだ。オイラの芸術をなめんじゃねえぞ。だったら相応の力を見せてみせ。Down you go。土影様、腰の調子は大丈夫ですか？腰の痛みなど、とうに消えてしまったわ。あのデイダラ兄と戦うとか、複雑な気分だぜ。奴はもう昔のデイダラではない。女王表に出さないよ、黒土。おいおい、前世紀よりも強くなってんじゃねえか。大口叩いてくる程度か、情けない奴め。よし、まだ様子見してるだけだ。こっからが本番だ。うん。
Boom. There we go.死してなおわしに負けるか。よくもわしに挑めたものだ。What? I used ninjutsu 4 times. Didn't say I had the lamb. Oh well. いくら強がったところでわしには到底及ばん。何言ってやがる。本番はこっから。ん、黒土がいねえ。今頃気づくとはな。やはりお前は青2歳じゃぜ。てめえ、そろそろ遊びは終わりじゃぜ、デイダラ。そりゃこっちのセリフだ。うん。そうか、ナルトは B さんと滝の中で修行か。ええ、張り切ってましたよ。どうしました？いや、修行に集中することはいいんだが、あいつここでの任務を忘れてないか。まあ実際は監禁という名の任務だし、別にやることはないのだからいいじゃないですか。それはそうなんだが、複雑な気分だ。そういえばガイさんは？あの人は忍び連合からの召集があって、そっちに急行した。召集ですか。ということは、いよいよ開戦が近いってこと。なんだ爆発音。一体誰が。ヤマト、行くぞ。はい。Oh gee, I wonder what the explosion was. Do you people have any idea? Who do you think it was, Deidre or Kabuto? Oh. You're the store, aren't you? Otto. Yep. Buy two more of those. I already got those ones. Some more of those. These should both do. Attack boost. Then we'll get some of those. There we go, I think we got enough. I spent quite a bit of money there. Alright, let's run. Oh, wait, something there. Anything there? Nope. Boring. Oh, yes. Ayo! Money, money, money. しつこいね。逃がしゃしねえよ。年貢の納め時だ、この蛇野郎。
へえ、青葉もいるのか。その声はまさか薬師カブトか。久しぶりだね、ヤマト。のこのこ出てきやがって、遅えんだよ。あんたは確か土影の孫娘だったな。ちょうどいい。君たちにはこれからナルト君の元まで案内してもらおうか。バーカ、それ逆だ。お前はあたいたちに捕まって敵のアジトに案内する羽目になるのさ。へえ、それは気をつけないとな。青葉さんは他に奴の仲間がいないか見張ってください。カブトは僕と彼女で叩きます。わかった。ちんたらすんなよ。あんな奴相手に時間かけねえぞ。My plan is Yamato or the... Yeah, I'm playing Yamato. What advantages does he get? Go on, tell me. Use support attack 4 times, that's simple enough. 戦闘開始! お前、その体は… 素晴らしいだろ。オロチマル様の力が溢れてくるんだ。そのヘビ野郎は絶対に逃げるんじゃねえぞ。ええ、そのつもりです。土影の孫娘か。君も研究に使えそうだね。ナトウタフガイ。なんだこいつ、気持ち悪い。What was I just doing? That was glowing. まだ。その程度では僕を止められない。以前よりも動きがつかみにくくなっている。Ow. 厄介だな。I hurt. Oh shit. Haha. Yeah. Boom. 戦いももう終わりが見えてきたね。勝ち残るのはどちらか。結末が楽しみだ。やめよ。それも虚勢なのか。木遁も火の意志もこの胸に引き継いでいる。イエイ。That's how you do it。片付いたな。完璧。よし、手応えありだ。これで終わりだな、カブト。Shino Great Ninja War. How about that? I'm getting characters for that and I haven't even bloody started it yet. ここまで。やったのか。足りめえだ。あれだけ痛めつけたんだぜ。ヤマト、油断大敵だったね。ヤマトはいただくよ。クソ、あいつまだ周辺にいるはずだ。そっちはどうだ。ダメでした。ああもう、なんでこうなるんだよ。逃がしたのか。ああ、ヤマトっていう木遁使いが連れて行かれちまった。そっちはどうなんだよ。それが突然消えてしまったんだに。デイダラのやつも足止め役に過ぎんということだ。役目が終わった今、カブトが術を解いたのじゃろう。しかし九尾と八尾まで深追いせずか。尋問用の人質目当てか、その木遁使いが目当てだったかはわからぬが、問題はそのヤマトから情報が漏れるかもしれんことだ。ヤマトは簡単に情報を取られるようなやつじゃない。そんなこと言っとんじゃない。相手がマダラなら強い道術がある。やつの道術にかかれば太刀打ちはできん。そんな。
手土産がかなり違うようだが、キュービを連れてくるんじゃなかったか。確かにそうだけど、こいつはキュービの見張り役で機密情報も持っている。それにこいつがいればかなりゼツたちを強くすることができる。無理をするよりこいつを捕まえた時点で効率の良い方を選んだ、あんたたちにとってね。なら早くしろ。この左目が戦争を欲している。そうか、ヤマトが。まさかキュービを狙わず他の忍びを連れて行くとは思わなかった。とはいえ今の私たちではどうすることもでき、いずれ連れ戻せばいいのです。おおよその場所は分かっているのですから。そうでしょ、綱出様。どういうことじゃぜ。あんたにはまだ話していなかったな。先日うちの偵察部隊が奴らのアジトを発見したと情報が入った。ほう。バツ印が敵のアジトと確定。山岳の墓場と呼ばれる場所だ。ここからじゃと湯隠れと下隠れが挟まれる形になるが。ええ、ですのでその二国にはすでに避難勧告を出しています。なるほどな。それでわしらの準備の方は。すでに奇襲部隊には招集をかけ、戦闘大連隊も組ませてやる。医療、情報、感知に関しても同様だ。忍び連合としてすぐに動くことができる。準備万端ということか。土影、これはあんたの分だ。おお、もうできていたのか。はあ、これが忍び連合の額当てか。なかなかじゃぜ。それがしがデザインした。かつて争い合ったあなた方も今やただ一つ忍びでござる。さらに今忍びと侍とが手を組む。さあいよいよでござる。第四次忍海大戦、我々が勝つぞ。はい。